申し訳ないですね。で、三宅さんに心からのお訴えをさせていただきますので、はい、お願いいたします。見えますかね。それじゃあお待たせをいたしました、私どもこの地で必死になって今戦っております、衆議院議員候補三宅由紀子より心を込めてのお訴えをさせていただきます。頑張れ、皆さんこんばんは。こんばんは。皆さんこんばんは。三宅由紀子でございます。以来の党三宅由紀子でございます。本当に胸が今詰まっているんです。福島から本当に私がお願いしたんではないんです。今日事務所に本当に来ていただいて、今日だけじゃないんです、福島から何人かいらしていただいている、そして他の県からも来ていただいている。しかし千葉県の皆様、本当にですね、一番に私が来た千葉県に入った日に駆けつけていただいた多くの方々、私は本当に多くの友人が千葉県にいました。そして今はさらにその友人が増えているわけでございます。本当に今回の選挙はですね、命と暮らしを守る選挙でございます。この命と暮らしを守るというのは政治家にとってはもう当たり前のことなんです。口に出すのも本当におかしなことなんです。でも今そのことに不安を感じていらっしゃる方々が本当に多い。そして保護者の方々がお子さんの健康を心配されている、そんな状況に今なってしまっているんです。先ほどお話があった通り、投票日16日は1年前に事故の収束宣言が出された日でございます。しかし1年経ってここにいらっしゃる皆様方がどなたも収束したとはこれは思っていないというふうに思います。しかしですね、この原発の問題、そして消費増税、 TPP、 本当に課題がたくさんあるんです。でどれも私は反対であります。反対しなければいけなかった、党内で戦っていた。しかしそれでも耳を傾けてもらえないと、そのように思って党を谷さんと一緒に、仲間と一緒に出たわけなんです。そして党の外から戦うということになりました。命と暮らし、私はですね、福祉が原点なんです。これも皆さんいつもお話ししてますけれども、障害者福祉がやりたくて、そして福祉がやりたくて、社会保障がやりたくて国会議員になりました。これが原点なんです。弱い立場の方々のために政治がしたい。でそのことが結果的に国民の多くの皆様を救うことになる、これは紛れもない事実なんです。これは富裕層の方さえも救うことになる、国民の皆様全員を救うことになるんです。決して一部の少数の方を救うということじゃないんです。私はそういった信念を持っております。だから福祉なんです。ですけれども、その前に命という問題が起きてしまいました。原発の問題でまだ解決していない、そして再稼働がされてしまった、多くの国民の皆様が官邸前に集まって抗議の声を上げました。私も一緒に上げました。国会議員の多くも上げました。ですけれども、その声は聞き入れてもらえませんでした。そして消費増税もそうなんです。おそらくケツを取ったら党内では反対の方が多かったと思います。でもケツを取られることはなかったんです。そして本会議での採決となりました。私はそれをきっかけに党を出たわけなんです。こうした増税が反対というわけじゃないんです。このデフレ下での増税は税収が下がるということは、15年前に開けた時に税収が上がっていない、それ以来デフレが続いているんです。ですからはっきりとしているんです。そしてなぜじゃあやるのかといった時に、一部の企業の方々がやはりこれで輸出下げ税で利益を得る、そういったことがあるんです。ですから私は民主党というのは 99% の方のために政権を取ったはずなんです。そう思いませんか皆さん。ですからいつの間にか 1% の方のために政治をするようになってしまった。私はそのことが本当に残
ですし無念なんです。ですから私はこの今千葉4区にこう立っているんです。この選挙16日に私たちも審判をいただくわけなんです。この原発再稼働、これを良しとするのかしないのか、消費税増税を良しとするのかしないのか、そして TPP 交渉、これの参加もですね、これはご景気になるんでしょうか。私はこれは構造協議だと思っております。国の仕組みを変える、医療の安全、食の安全を変える、そういった問題だというふうに思っております。ですからこうしたことは推し進めるべきではない、3つの政策反対をしております。そして支え合う社会、支え合う社会、私が目指しているのは温かい、お互いが支え合い、見守り合い、声を掛け合う、そういった社会なんです。そういった社会を目指しています。民主党はそういう政党であったはずなんです。私は変わっていく民主党を見ているのが辛かったですし、なんとか変わらないようにと思っておりました。戦っておりましたけれども変わってしまった。そして変わっていく、やはり執行部の皆さん、変えることが、止めることができなかった。だから私はここで戦うことを決めたんです。福島の皆様16万人が未だ避難をされている、そして31万の皆様、被災地の皆様が未だ避難をされている、まさにこういう日常が一瞬にして奪われて、家族も亡くされた方がいる、そして家も失った方がいる、そして仕事も失った方がいる、このことを片時も忘れてはいけないと思います。年をまた越します。どんな気持ちで年を越されるんでしょうか。必ず来年は希望を持った気持ちで年を越していただきたい。私は切にそれを願っているんです。ですから本当にですね、私たちは復興復旧に命がけでなければいけなかった。消費税ではなくて被災地の復興復旧に命がけでなければいけなかったと思うんです。今からでも間に合うんです。次の政権は復興復旧内閣でなければいけないと思います。もちろん雇用と経済の回復も第一です。こうしたことも並行してやりながらも、しかし被災地の復興なくして日本の再生なしと言ったじゃないですか。だからその気持ちを今思い出して、そして初心にみんな帰らなければいけないというふうに思うんです。私は理念と、2009年の理念と志を持って党を出ました。これは谷さんも一緒に出たわけなんです。ですからその時の理念と志、この未来の党で私はこちらで議席をいただいて、そして絶対に皆様とのお約束をお守りしたいということをここにお誓い申し上げたいと、そのように思います。本当にご清聴ありがとうございました。ありがとうございます。あまり時間はありませんけれども、ここで皆さんと握手させていただいてから、新鶴沼の経営